女性のためのアイドル水をお伝えしていきます。この動画をご覧いただきますと、女性ホルモンに似た働きをするある材料を使うことであなたも痩せることができるんですよ。それでは早速本題に入ってまいりましょう。女性のためのアイドル水のポイントは、女性ホルモンに似た働きをする材料を使うことなんですよね。その理由があります。それはこちらです。女性ホルモンに代表されるこのエストロゲンの分泌の低下ということになるんですね。私たち女性はだいたい30代を過ぎてきますと、このホルモンがですね、どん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 減ってくるわけなんですよね。残念ですけども。でそのことで体にこう何が起こってくるかということなんですけれども、1つ目、脂肪燃焼効果が落ちます。2つ目、内臓脂肪を抑えてくれる力も落ちてしまう。3つ目、悪玉コレステロールを抑えてくれる力も落ちると。もうこういった嬉しい効果がですね、どんどん落ちていってしまうんですよね。なので例えばこんなことないですか？最近、ちょっと食べただけで太りやすくなってきたとか、また昔はすぐに体重を落とせていたのになかなか減らなくなってきた、または下腹だけぽっこりお腹になってきたとか、またこうむくみやすいとかですね、そういった症状というのは実はこの女性ホルモンの分泌がこう減少してくるからに伴う症状なんですよ。もう悲しいですよね。もうずっとずっとこの女性ホルモンがこうどんどん元気にですね出てくれてたらいいのになって思いますよね。そこでポイントが、女性のあなたでしたらおすすめはこの女性ホルモンに似た働きをする材料を使ったアイドル水を今からご紹介していきたいと思います。では女性のためのアイドル水の材料はこちらです。あずき茶です。で今回私が使っているこのあずき茶はですね、国内産のあずき茶です。で国内産あずきを丸ごとお茶にしました。ほんのり甘く女性におすすめのお茶です。もうまさにその通りですよね。私はちなみにこちらのあずき茶はどちらで購入できたかと言いますと、近くの業務スーパーさんで見つけました。会社はですね、ひしわさんですね。ひしわ、ひらがなでひしわです、さんの小豆茶を買っております。もう国産で安心ですし、本当にほんのり甘くて、その甘すぎないお汁粉みたいなお味と言ったら良いんでしょうか。美味しいですよ。すごく美味しいです。でこちらを使っています。そしてこの小豆茶をこう使う理由は、もうまさにこのお伝えしました女性ホルモンに似た働きをしてくれるお茶だからなんですね。あと効能を見てみましょう。こちらです。あずき茶は、もちろんノンカフェインなんですね。なのでお体に負担をかけない優しいお茶です。でまたここです。脂肪の蓄積を抑えてくれる効果がある。そしてその結果内臓脂肪を抑えてくれる効果がある。そしてこの悪玉コレステロールを抑えてくれる効果がある。また最後にむくみを改善してくれる効果がある。もうまさに女性ホルモンに相当する効果があるわけですよね。こういったものを補ってあげることで、こう自然とこう減少していってしまうこの女性ホルモンに似た働きをこのあずき茶で補ってあげることができるということなんですよ。なので今回女性のためのアイドル水というのは材料にこのあずき茶を使っているんです。そこがポイントなんですね。では最後に女性のためのアイドル水の材料と作り方ご紹介していきます。まずベースのアイドル水の材料があるんですね。ちょっとチェックしてみましょう。天然水 500ml。 この時はですね、ベースは緑茶を使います。緑茶パック1袋、レモン果汁大さじ1、蜂蜜大さじ1/2で、私は別動画でも詳しくお伝えしております。なので詳しい作り方はそちらの動画をご覧くださいね。で今回は女性のためのですから、この材料のどこを置き換えるかというと、この2番ですね、緑茶パックをこちらの小豆茶のパックにこう置き換えるだけで簡単にすぐ作れます。でこちら私が使ったひしわさんはですね、裏に量が書いてありまして、だいたいこの 500ml に対しては
お好みでこのティーパックを1袋からもしくは2袋までは使っていいですよって書いてあります。もうここはね、もうあなたのお好みでいいと思います。1袋でも2袋でもいいと思うんですね。そして私個人的なそのお味の方なんですけれども、普段のそのアイドル水レモン果汁入れますが、この小豆茶に置き換える時は無理にレモン果汁入れなくてもいいと思います。そのレモン入れたお味が OK な方はいいと思うんですけれども、私は個人的には小豆とレモンはちょっと合わないかなと思っておりますので、この時は無理にレモン果汁を入れずに、その代わりにレモン白湯とか他の飲み物にレモン果汁を入れて1日トータルで補って差し上げればいいと思うんですよね。なので私のおすすめは無理に入れなくていいですよということで、この蜂蜜もですね、私は基本のよくあるレシピは白砂糖というふうによく言われますけれども、白砂糖は絶対おすすめいたしません。なぜかというと、デブ菌と呼ばれる悪玉菌のもう大好物、餌なんですね。なので腸内環境が乱れてしまって、結果その痩せる体質になりにくい、慣れないということになりますから、私は脂肪燃焼効果のあるこの蜂蜜をおすすめしております。その代わり天然の無添加の蜂蜜を選んでくださいね。ここに砂糖が添加してあるような蜂蜜は NG です。そしてこの小豆茶に置き換えた女性のためのアイドル水の場合は、この蜂蜜すごくね、小豆茶と相性がいいなと思っています。本当お汁粉感覚で召し上がっていただけるかな、デザート感覚ですよね。美味しいです。でまた甘いのが苦手という方は、ここで無理に蜂蜜を入れる必要はないです。この3番と4番は無理に使わなくても良いです。で目安はだいたい1日かけて最低 500ml から、多くても1リットルまでにしましょう。やはり1日トータルの水分というのは、だいたいやはりこの天然の水っていうのをもう9割方飲んでいただきたいぐらい、やはりダイエットにはお水が一番なんですよね。ただしそのうちのやはりこの女性のためのアイドル水も大切。なぜかというと、女性ホルモンの働きを補ってくれるからなんですね。さあいかがだったでしょうか。この動画ではこのように様々なダイエット法、健康法、腸活法をお伝えしております。そのことであなたが継続的に健康で綺麗に痩せるを応援しております。でまたこういったお話に対しての皆様ご質問おありな方は、こちら詳細欄に LINE のリンク貼っておりますので、皆様そちらからご登録後、直接私とお話ししております。あなたもご必要でしたら遠慮なくおっしゃってくださいね。またこの動画役に立ったと思っていただけましたら、ぜひ高評価ボタンやチャンネル登録していただきまして、もどんどんご参加ください。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。